なんか今日ついてないなって日もあるけどさ、その分いいことが待ってるって思ってる。あと数日経てば君と会える約束の日が来るみたい。その日がいつもよりもっと幸せになる試練だったのか。いつもより動きが届いとか寝不足がたたってのいなら、それでもまあなんとか超えてきたので、どうか神様それに見合ったいいこと僕にくださいな。今ならきっと些細なこれも奪いそうに嬉しい。頑張った分はちゃんと返ってくるんだよって君にも教えよう。君にとってのその日もこうならいい